好，那你都知道他讲什么之后，我就没有找到。是不是有点太多？好，那接下来是一个那个 Irving 他有提到说，其实我们比较陌生的，因为我在想看在那个日本其实是第二 Association， 那跟其他的地方的罗西亚的办公室的状况不见得那么一样哦。所以他们自己其实有提一些蛮有趣的 project， 像今天等一下会讲的那个罗西亚 Factory， 然后还有像等一下会应该会 demo 的那个青年。那这些东西都蛮有趣的，那时候我们就来欢迎一下今年有，我不知道是不是特别为了 Maker Faire 来的那个 Dice， 来跟大家介绍一下国家 Dice。 好，来我们掌声欢迎他一下。那个 Source， 哦，对 ，Source 是 DGA 嘛？对，好。DR is broadcasting。对啊。为了 GPL API， 这叫多快！你摸的，叫他妈的！啊，又大董，哎呀！よろしくお願いいたします。今日はモジュラファクトリーというものを紹介したいと思います。モジュラファクトリーというのは、まあ僕たちあのモジュラというのは。そのオープンソースで成功した、まあ、結構、まあ、数少ない組織だと思います。でこのモジュラファクトリーというのはその成功オープンソースで成功したそのオープンとかそのオープンの考え方をオープンソース以外の領域に、適用していこうというのが、このプロジェクトの大きな狙いです。でいろいろな、まあ、プロジェクトが走ってまして、で例えば、コモジュラだと言うんですけど、コモジュラというのは、例えば小学生から大学生の人たちに対して、小学生から大学生の人たちのために、小学生から大学生の人たちが、小学生から大学生の人のためにワークショップをやるっていうもので、ワークショップをひたすらやるというものですね。あとは、ハードウェアのプロジェクト。これは後で出席リッチさんもお話ししてくれます。それと、あと、まあ、バスのプロジェクトとか、ファーニチャーとか、いろんなところにそのオープンっていう考え方を持っていっているのが、まあ、このモジュラファクトリーのやり方です。で少しずつ紹介していくと、まあ、これは後で、セキュリティさんの方から話してくれますが、オープンソースハードウェアを今、僕たちは作っています。と同時に、これは、オープンソースファーニチャーですね。こういう家具も、オープンソースしていまして、実際に僕たち のモジュラジャパンの質もこのオープンソースファーニチャーを使ってできていますし、これオープンソースにしたらそのオープンソースにした家具がフランスの家具屋さんに認められて、まあ、フランスでそれを売っているそうです。なので、まあ、そのオープンソースにする理由がとてもいろいろ分かる。それと、これは、まあ、写真がない、イメージって何ですか？読み込んで。あ、はい。こういう、僕たちバスを持って、で、その、ワークショップを僕たちもいろいろやるんですけど、ワークショップをできる場所って、結局僕たちがいるところ、まあ、日本だと僕らは東京なんですけど、東京しかない。だけど僕たちが本当に、ワークショップしたい人たちというのは、小学生だったり中学生だったりします。で、そこはまあ、そういうところに住んでると、まあ、東京まで来るのは難しいんですよ。なので僕たちが逆に、この車にワークショップの、まあ、コンテンツを積んで、そこに行ってワークショップをやろうというのが、まず狙いです。それと先ほど言ったコモジュラというのが、その先ほど言った小学校から、まあ、大学生まで、学生さんが、いるので、いろんなワークショップをやっています。で、KDDI さんの、オープンエンボードとかを使って、ワークショップとかも展開しています。あと最後にですね、今日は、一つですね、
こういうなんていうかワークショップツールも僕たち一緒に作ってます。で、ちょっとここにアクセスできますか？これはまあドローイング2で、例えばこういう、あ、動かないぞ。还有平板啊，这Also, please push this button, complete button, and then send. Send. 有没有写美化的？画一画，然后上去。怎么传啊？对吧？怎么转啊？那里面那个先 play， 然后右下角会有一个那个 OK， 然后但是我只有 white friend 而已，没关系啊，就是上去啊。我可以复制一个，嗯。Send me the link。哦。哦represents a very small web world that sharing, and maybe we can see the animation, then we can copy the one, then maybe we can modify, then fork it. Very, very small world. Why are you saying English? So many. まあ、このサイズはもちろんここでも使えるので本当に使ってください。で、これはモジュラルアパートでも作ってるので、何かフィードバックがあれば欲しいですし、もちろん皆さん開発を手伝ってくれるというのも全然 OK なので、いつでもお待ちしています。はい、以上です。ありがとうございます。我本来一开始都说我好像听得懂他在说什么，后来越讲越多，好，那听不懂的那个，反正听得懂的很多啊，我就旁边抓一下乌鸦就好，应该听得懂。